宮城のドリフトキングクラウドです。あ、プレイヤーです。今回は VR が4000でした。もうぐちゃぐちゃです。4000超えたんで、まあその報告を兼ねて、まあ、実況動画でも撮っていこうかなって感じで、はい、4000超えましたはい、じゃあレースの方行きます。はい、というわけでやっていきます。まあ節目くらいはね、話しとこうかなって感じで、まあだいたい4レース取って、まあ、1位取ったら20くらい上がるってことで、まあだいたいの計算して、まあ、100にしときましょう。で100だから、まあ週7出すとしたら、うん、それなりじゃないですか1000もいかねえな、うん、でもまあそんくらいのペースで7サブアカ育っていっていこうと思うんで、そこのところよろしくお願いします。もう危ねえ、結構ね普通に負ける時とかあるんで、あの打開コースは絶対に勝てないですけど、こういうコースとか結構絡まれたらね、負ける時もだいぶあるんで、まあ、俺もまだまだだなと。あとたまに変な動きしてると思うけど、それは、うん、ちょっとね動画映えを狙ってやってるわけなんですけどね。まあ動画入ることもなく、そうで、どっかで言ったと思うんだけど、うーん、ちょっとあっちの方だね、あっちのカンストアカの方の部屋が、うーん、あ、今のグライダーブーストできたかな、うん、ここのやり方は俺知らないんだけど、カンストアカの方がね、うーんって感じなんですよ。マジで部屋がないんで、何時あたりが人いるんだろうっていう感じなんですよね。いやー惜しい。うわ、今のやりたかった。くそ。ちょっともうちょい脳内が回らんかったな。うん、脳内が回らんかったんで許してほしいな。いや、今の待ちで惜しいな。これ当たんないかな。さすがに当たんないか。この兵法の人、ついてくるな、うん。こういう人に普通にね、トゲ俺が受けて負けるっていうことよくあるからね。だからもうね、1位連発で取れなくなっちゃってるっていうのが現状ですね、うん、4000でもうなんだろうな、1位連発として取れなくなってきてるまあだってね、俺4000レートしかないからね、うん、そうだよ。もうリザルトも結構早く終わるようになったから、これからカットしなくていいかもしんないね。いや助かるわ。はい、というわけで2レース目いきます。まあこういうコースが来たらもうほぼ勝てないっす、うん、運ゲーです。ただやっぱこのレート帯は結構カラカラ砂漠、キノピオサーキット、ルイージサーキット選ぶ人多いね、うん、好きなんかな、わからん、どういう感じで選んでるかも俺も知んないからね、まあ、俺はあんま好きじゃないですけどね、うん、これキノコ欲しいなあ。1割されたかな。あ、で思い出した、そうだ、そろそろ俺ドンキーから離れたいと思ってるんだよ。だからメタルマリオ取りに行こうかなって思ってるんだけど、グランプリクリアしたらいいだけだったっけ、どうか忘れたけど、グランプリ星3制覇みたいな、そんな動画出そうかな。どんくらい簡単にできるんだろう。ドリフトなしとかでできるんかな。さすがに無理なんかな。そこら辺わかんないんですけど。あとトゲってさ、これさ、スティック前入力してたら、あの前に倒れてくれるっていう把握、基本的にはそうだよね、うん、なんかちょっと話がぐちゃぐちゃになった、ごめん、うん、ちょっといろいろなんか話したいことできちゃった、うん、それなのに急に話せなくなるからね、うん、急に話ぶっ飛んでいくから、そこのところ許してください。でなんだっけ、あ、そうそう、だからまあ初期カスタムでね、うん、星3制覇みたいな動画は出したいような気はするんだけど、うん、それを、まあ、縛りとは言わんけど、なんか簡単に出す方法みたいなのあったらいいなと思ってるんだけど、いまいち思いつかないですよね。皆さんの頭のいい脳で教えてください。うん、これは頭悪いから、日本語も英語も読めないんで、そこら辺、ね、もうそういうマウント取っていくしかないんで、てかなんか勝てそうなんだけど、うん、カラカラ砂漠は前子。そんな感じで、ち
っとやろうかなとは思ってるんですが、どうしようかなって考えてる。でも早めにやっときたい、マジで。もうこのレート帯でゴリラ使ってるやつ全然いないからそろそろメタルマリオを使ってね、前逃げしても、あ、メタルマリオなら大丈夫かみたいな感じにしときたいと思ってます。はい、最近マジでね、喋らなくなったから日本語と英語ができなくなったんですけど、 VR ってどういう意味だったっけ、バーチャルリアリティだっけ、まあ、それは違うんですけど、このゲームの意味って何だったっけって思ってるんですけど、何ですっけ、ビクトリーロイヤルですか、うん、そこら辺も詳しい方教えてください、うん、久しぶりかもしれんけど、実況ありなんで、そこら辺よろしくお願いします。うん、早くメタルマリオ使いたいし、あとカスタムね、なんでこんなカスタムになってるかっていうと、まだないんですよね。ワイルドレッドとフラワーカイトがないから、バサバササイ、バサバサカイトと、なんだっけ、これワイルドタイヤで我慢してるって感じ。まあ別ね、俺はデブタイヤさえ使えたら何でもいいんですけどね。あ、でも意外と B ダッシュも効いてるような気もするけどね、いやこれ息強すぎる、バナナ引きすぎ。あ、そんなこと言ったら引けなかった。あ、トゲキタスサンダー来るし、あ、でもトゲ消えたわなぜトゲ補助していたんだろうか。まあ、つうわけで勝ちです。なんか他に言いたいことあった？あ、思い出した。あのね、3000から4000の間、多分全部出したと思うんだけど、動画で。ほぼ動画で出したと思うんだけど、チーターと妨害中は一人も当たりませんでした。マジで神ゲーです。はい。ただなんかすげえ回線が悪いか、部屋がバグってかわかんないけどね、一瞬だけフレンドリストから全員なんか消えるみたいなバグが起きたけど、まあ治ったんですけどね、そういうバグが起きたんで、ちょっとなんか多分載せてると思うけど、そういうのあるんだなって感じで。他にもなった人はいるんですかね、わかんないや、まあはい、そういうことです。ラスレやりましょうか。まあとにかくちょっと何回も同じようなこと言って申し訳ないけど、このレート帯平和なんで、別にね、初期から1000からでも多分ね人いるし平和なんで、今からマリカー7始めても遅くないよって感じで、なんで皆さん俺と一緒に、マリカー7のね、完走目指しましょういや VR 一番までね遊びませんかっていう、そういうお誘いです、そして、9年目はミリオンセラーを狙って頑張っていこうということですよね、みんなも売り上げに協力してあげてください、まあ、そんな感じですかね。はい、危ない、よう当たらなかったな今のまあセブンは比較的やりやすいんでね、前走っときゃ勝てるんでね、こうやって、そういうゲームなんで、まあ走りさえ頑張らんかったら、てかまあダートとか噛んでもタイヤさえね、このタイヤ使っときゃなんとかなるんでね、通称デブタイヤね。まあというわけで勝ちましたということでね、何を話しましょうか。そう、 VR1 万からはちょっと微妙なゲームになっていくかもしれないんで、そこら辺はまあ俺と一緒に考えましょうって、まあまず1万になってから考えようっていう話、ごたごた言う前にまずはレート1万になる、そこを皆さんの目標にしてね、今後マリカー7の人生歩んでいきましょう適当なこと言ってるけど、はい、よろしくお願いします。結構差できたな、まあ差できるときはできるからな、このゲームな、カンスト部屋とかでも、裏がごちゃごちゃしたったら打開なんてできないから、このゲームね、ここの走りがばいでしょ、俺知らないからここの走り気にしたことないし、まあ、つうわけで、はい。まあ、キリのいいね、1000単位で、実況をつけて、
いこうと思うんで、はい、よろしくお願いします。うん、まあ、パパパッとね、目標は、9周年までに、VR1 万ということで、皆さんもそれを目標に頑張っていきましょう。まあ、なんとかなると思いますよ。毎日2時間くらいやってたらなるんじゃない？俺は1時間くらいしかやるつもりないけど、1時間もやんないと思うけど。うん、そんな感じで、もう4104まで行きました。はい、じゃあ、次は5000の時に、うん、実況します、多分。まあ、今後もよろしくお願いします。皆さんも、マリオカート7やりましょうということで、あざした。